うん。うん。うまい。うん。うまっ。うまい。うん。うん。うん。うまい。じゃん。こちらですね。山口県は岩国市の雁木冷やおろしですね。秋のいい季節になってきました。こちらをいただきたいと思います。うん。常温の方が好きかな。うん。
ないけどちょっと美術館があります。今日作っていくのはですね、インドネシアっていう概念が向こうにあるのか分かりませんけども、釣りに行こうさに音みたいなものをいただいてたんですよ。でこれね見てわかると思うんですけど、この絵に描いてある食材がよく分からなかったんで、なんかとりあえず合いそうかなみたいなものを持ってきました。何味とかそういうのよくわかんないんですけどね、こっちの方が辛いって言ってたかな多分。キャンプなんでね、ちょっとこっちの辛い方をちょっと私食べていきたいと。豚バラの切り落とし、水餃子、あと木綿豆腐、家にちょっと余ってた舞茸、それと取れたヒラタケですね。これを入れていきたいと思います。まずはよくわかんないんで飯盒にね入れていきたいと思います。どんな味なんだろうな。煮込めばいいだけだ。キノコなんですけど、すごいですほんと。ちょっともうボロボロだな。切るかな。キノコたくさんなるな。大丈夫かなこれ。キノコはね減るからね。だから大丈夫なんですよ。すごい量になってきてますね。今もう飯盒の半分くらいがキノコで埋まってますけども。じゃあ豆腐を入れるか。
OK。あ、割れちゃった。うん。